来年も来ようね。再戦木曜ね。木曜に誰かと戦うの？まさか俺と？なんで俺と戦うの？再戦って一度も戦った覚えないけど、未練だったり切れてたり、もしかして八つ当たり？どうなっちゃうの俺。ねえ、どうなったの？なんて言ってたの？再戦木曜日ね。だって大抵66尾ね。66尾だったの？いろんなパーツ浮かび上がったら66尾だったの？怖っ。こうついに正体が判明したよ。大抵66尾ね。残念、そろそろ首ね。うっそ、首になるの？絡んだ毛を取れなかったから？右手だけ太ったから？いやー楽しかったね。ね、みんなどういう状況？